皆さん、ナマステ。日本語の EPG パーシャラへようこそ。私はカナ・アニタと申します。今日のモデュールの題は文明開化です。これは16番目のモデュールで、9番のペーパー、日本の文化史に属しています。このモジュールの筆者はサトシ・オタ先生ですが、私、カナ・アニタはこれを朗読させていただきます。早速、学習目的から入ります。長く続いた江戸時代も19世紀後半に終わりを遂げ、明治という新しい時代を迎えましたね。鎖国体制によって外国との接触を制限した徳川幕府と違い、明治維新政府は積極的に外国と関わり、欧米から科学技術をはじめ、政治制度、経済制度、教育、文化など、さまざまなものを取り入れ、吸収していました。当時の人々は、欧米の先進文明に触れ、日本を文明化することが至上命題であると考えました。これらの政府の政策や人々の意識の変化を総じて文明開化と呼びます。本モジュールは幕末から明治前半にかけての西洋化について学習をします。幕末から明治期にかけての歴史的な流れを把握することは目的です。さらに、明治期の欧化政策の全体的な流れを学習することです。さらに、文明開化における人々の生活習慣の変化について学ぶことです。明治期の情報通信の発達について理解を得ることです。それでは、江戸幕府の終焉と明治維新から参ります。江戸幕府は財政が悪くなっていき、19世紀に入るといよいよ逼迫してきました。天候不順などによる不作が原因で危険に見舞われることもたびたびあり、社会的にも治安が乱れるようになっていました。このようにして江戸幕府は内部から崩壊が始まり、次第に力を弱めていました。ヨーロッパでは17世紀後半にイギリスで市民革命が起こり、新しい統治機構による国づくりが行われ発展をし、18世紀後半には産業革命が起こり、さらなる発展を遂げました。アメリカにおいては18世紀末にイギリスから独立、フランスも18世紀末に市民革命が起こっていました。ロシアは17世紀から
シベリアに進出し、太平洋側へと勢力を拡大し、18世紀の半ばからは盛んに日本近海に姿を現すようになりました。そのような情勢の下で、ロシアの施設を率いるラクスマンが1792年に根室に到来し、通商を求め、1804年にレザノフが長崎に来航し、通商を要求したが、江戸幕府はこれらを鎖国の方針であるということで拒否しました。ロシアが沿岸に出没するようになると、幕府内でも外国に対して警戒を怠ってはならないという意見が出るようになり、林紙幣は開国兵団などの書物で解剖の必要性を説いたが、当時の幕府は人種の惑わずのだとして処罰を行いました。しかしながら幕府もその必要性は認めており、蝦夷地やその周辺の防備を固めることが必要であるとし、金土十三に千島を間宮連蔵北方探検を命じました。19世紀に入ると、イギリスやアメリカの捕鯨船が日本近海に出没し、浸水、食料などを要求することが多くなりました。1837年にはアメリカの商船モリソン号が漂流した日本人の送還と日本との貿易開始を交渉したが拒絶されました。幕府は鎖国政策を理由にこれらの国々との通商を拒んでいましたが、欧米は産業革命も成し遂げ、アジアに新しい市場の開拓を求め、1840年には清国とのアヘン戦争をはじめ勝利し、清は開国を余儀なくされました。この知らせが江戸幕府に伝わり、その後の対外政策に影響を与えるようになりました。その後もアメリカの船は日本近海に現れ、通商を要求し、幕府は拒否しましたが、1853年、アメリカの東インド艦隊司令長官ペリーは軍艦4隻を引いて浦賀に現れ、大統領の国書を提出し、開国を迫ったということになりました。幕府は国書を受け取り、ペリーは翌年再来日することを伝え、
1854年ペリは現れ、幕府と日米は新条約を結びました。これによって200年以上続いた鎖国政策は終わり、日本は再び国際社会と積極的に交流を行うようになりました。このように内側からの衰退と外国からの圧力により、江戸幕府は崩れ、1867年、第15代将軍徳川慶喜は政権を天皇に返上する大政奉還を行いました。これによって鎌倉時代から続いた700年近くにわたる武士による政権が終わりを迎えました。江戸幕府を倒す中心的勢力であった薩摩と長州が土佐藩も加えて天皇を中心とする新政府を樹立しました。王政復興の大号令と呼ばれています。新政府は朝廷の摂政、関白も廃止、新たな組織を作り、1868年に元号を明治と改め、一世一元の制を作り、1869年には天皇の御所を京都から東京へと移りました。明治政府は新しい政治体制を整え、廃藩置県や徴兵制を行い、社会制度も改革しました。江戸時代に存在した身分制度を廃止、通婚、移転、職業選択の自由を認めました。経済においても近代化し、西洋の技術を導入し、新しい工場を作り、産業化に乗り出しました。西洋の技術と文明開化、明治政府が力を入れた政策の一つに富国強兵と殖産工業があります。国を富ませ強くするのであるが、そのためには産業を育成し、経済力を強くしなければならなかったわけです。産業の育成のため、西洋から技術を導入し、その結果、都市の町並みや人々の生活様式に変化が生まれました。建築の面で言えば、レンガ造りの建物や洋館と呼ばれる西洋風の建物が登場するようになりました。レンガ造りの建物は江戸末期の1857年の長崎溶鉄所の工場建屋に始まり、1865年の横須賀製鉄所の建設などがあります。明治に入るとさらに加速され、東京銀座のレンガ街計画や神戸大学高高度、そして三菱一号館など数多くあり、文明開化の象徴として人々の
耳目を集めました。鉄道の発展も明治政府が力を入れた政策の一つでした。明治5年には東京と横浜との間に初めて鉄道が開通しました。その当時の蒸気機関車は岡蒸気と呼ばれ、文明開化の象徴の一つとして見られました。鉄道は大阪・神戸間も開通され、次第に全国に広がるようになりました。鉄道は都市間を結ぶものだけではなく、都市内の交通にも登場するようになり、明治後半には京都や東京、大阪で路面電車が開通しました。大都市においては、建築物の変化や鉄道の登場などにより、人々の生活風景が様変わり、それに伴い生活様式も変化していました。その中の一つに衣装の変化があります。支配層の間では、幕末から洋服を取り入れるものもあり、維新後は服装の洋風化が文明開化の象徴とされるようになりました。礼服は従来、ひたたれ、狩衣、長上下でしたが、明治5年に管理の礼服が洋装となりました。一般社会にも洋服が浸透するようになってくるが、そのきっかけとなったのは軍部であると言われています。徴兵制によって一般男子は召集されるようになり、そこでの訓練において軍服が活動に適していることを知り、状態後もシャツ型の仕事着を着るという機能的な側面からも普及していました。その他、警官、郵便夫、鉄道員など、要素の制服を着、銀行員、教師なども洋服で勤務するようになりました。また髪型においても、ちょんまげと総称された男性の結髪は保険社会の象徴であるとされ、明治4年の断髪令によって散髪が奨励されました。この当時の新しい髪型は、旧来の曲げ頭と対比され、ざん切り頭と呼ばれました。洋服の流入には、下書き類にも影響を与え、ふんどしから洋服に下着へ変化し、ワイシャツも着用するようになりました。当時のシャツはハイカラーが流行したことから転じて洋服を気取ったものをハイカラーと呼ぶようになりました。女性の服装にも要素が取り入れられるようになったが、この多くは上流階級の間であって、当時の西洋の上流層の女性の風俗を
取り入れたので、コルセットを持ちたり、スカート丈が床につくほど長いものであったため、非活動的なものでした。女性の様相は、鹿鳴館時代に上流階級の間で奨励されました。鹿鳴館とは1883年に英国人建築家コンドールの設計で日比谷に建てられた社交場で、内外の上流階級の人々を招き、武道会などが開かれ、王家主義の象徴となりました。女性の風俗に関しては、化粧法についても変化が起こりました。江戸時代においては、鉛のおしろいに既婚女性はお歯黒といって歯を黒く塗る習慣があったが、それも急速に消滅し、西洋的な化粧方法が広がりました。西洋の影響でもう一つ大きなものは食文化への影響です。仏教の影響から牛肉を食する習慣は都市部の多くの日本人にはあまりなかったが、明治に入ると牛肉食こそ文明の象徴であると宣伝され、牛肉食が広がりました。明治半ばには牛鍋などを振る舞う料理店が増え、繁盛したと言います。また牛乳も身体強弱者には欠かせない需要品であると宣伝され、人々の間で普及するようになっていました。またパン食の普及も野菜などの食材も増えました。西洋料理を出す食堂も増えていました。酒類においてもビールが製造販売され、人々の間に親しまれるようになりました。情報通信の近代化とジャーナリズムの発展。江戸時代の庶民が情報を得る方法としては、瓦版や床や談義などがあったが、西洋ではすでに新聞が発行されていました。幕末においてその影響が日本にも及び、1861年には外国人による外国人のための英字新聞が長崎で、その後横浜で発行されました。江戸幕府は1862年に外国の新聞を翻訳し発行を行い、続く1864年にはアメリカ帰りのジョセフ・飛行によって本格的な新聞が発行されました。明治に入ると日刊誌が発行されるようになり、明治3年に横浜毎日新聞が発刊され、用紙活版のもので、広告にも多くの紙面を割いていました。その後にさまざまな日刊誌が発行されるようになり、情報伝達の速度と共有が飛躍的に向上しました。電信事業にも
明治政府は積極的に関わり、電信技師をイギリスから招き、機械も輸入するようになり、横浜から東京まで電信仮設の工事が始められ、1870年に電信が開通しました。郵便においても、前島密かが欧米流の郵便制度を立案し、1871年に簡易の郵便が東京、京都、大阪の間で開業され、郵便切手も発行されました。情報通信の発達によって、報道だけではなく論評も発達するようになりました。それにより新しい言論活動が始まり、福沢諭吉を中心とした文化団体名録者は、保健思想の排除と近代思想の普及を主張しました。世論を形成するようになり、このような流れが自由民権運動を全国展開するきっかけとなっていました。情報の共有は新聞や雑誌の発達によって多くの国民の間で行われるようになりましたが、その前提として教育の普及がありました。明治政府は1871年に文部省を新設し、翌年にはフランスの学生などを取り入れた学生を実施しました。政府が特に力を入れたのが小等教育で、近代的な思考を持つ国民の創生に力を注ぎました。専門教育にも力を入れ、1877年に東京大学を設立し、多くの外国人教師を招いて、科学技術の教育をはじめ、各種学術の発達を図りました。また、教員育成にも力を注ぎ、各地に師範学校を設け、教員の育成にも力を注ぎました。